エアコンの前でタバコ吸った方がいいってなぜって話なんですけれども、皆さんにはちょっと間違った情報をお伝えしてました。本当申し訳ございません。今までね、エアコンの前で、タバコなんて吸うんじゃねえと。運営のところで、エアコンクリーニングした時そんなこと言いましたが、実際もう吸っちゃってください。ね、これなんでかっていうと、掃除した時の色の違いすっごいわかるから気持ちいいの。ね、めっちゃ気持ちいいわけ。だって僕たちやっぱエアコンクリーニングする側としては、テンション上がんだよね。今の見ました。もう、前面のカバー。もうヤニで抹茶茶が白い純白信者の歯みたい。ね、気持ちいいでしょ。なんで、この気持ちよさ味わいたい人は、一回用法吸っていう作業のためにですね、タバコ吸ったり、焼肉したり、ラジバンタリーってこととね、あと、線香焚いたりね、部屋干ししたり、ワンちゃんとか猫ちゃんとか飼ったりするといいですね。よりわかりやすくなるかもしれません。もし遅れました。茅ヶ崎で石鹸を作っている森石鹸です。嘘です。アフロクリーニングでした。ありがとうございました。